どうかなさいましたか？わかりました。行きましょうか。それで話とは何ですか？すみません、あまりのことに驚いてしまって。坂本様とのことを考え直してからは、私は生涯一人のままで生きていくものと思っていましたから。でも嬉しいです。私もあなたをお慕いしています。この先もずっと共に歩ませてください。